彼自身も嫌だってことが初めて分かりましたね。ここまでは赤星とそしてこの高橋が投げ合って1点勝ち越したスワローズ。サード二塁送る、一塁へ転送してダブルプレーになりました。見逃しの三振、三球三振、高橋も譲りません。今度はスワローズこの高橋奎二がポランコに対して江川さん三球三振でした。素晴らしいですね、この出塁も。ただこのボールが回転数が多ければなかなかその重力に負けずに落ちてこないという、そうですね、ことになりますよね、はいはい、揚力っていうものが、力が加わりまして、はい、ボールがなかなか落ちづらいということなので、これが13キロぐらいですからね。そうですね、で平均が10、あ、これ平均13かぐらいです。そうですね、まさにちょうどそれぐらいですね、ここの打球は高く打ち上げています。ショート小園、レフトが前に出て長打が取りました。後ほどまたトラックマンの数字を存分にお楽しみいただきながら今日の中継ご覧いただきます。これが1球目になりますが、ファウルで2ツー、反対方向、レフト方向伸びていきますがファウル。カープにとっては一つターニングポイントになりそうな、インコースちょっと詰まったでしょうか、高く上がりました。打ち上げた打球、あ、外のボールでバットを回しましてワンアウトです。53キロバット回りました。2番ウォーカー、3番丸、4番中田、5番岡本、6番にポランコ、そして昨シーズンからのこの東京ドームでの相性、ここは打ち上げました。キャッチャーの伊藤が、いや、ファーストの外が出てきて取りました。ジャイアンツもランナー出しましたが無得点に終わっています。1回が終わって0対0です。高橋宏斗も三振奪っていくのが一つ持ち味ですので、はい、どんな立ち上がりを見せていくでしょうか。まず初球はカウントローのまっすぐですが、すごい角度を感じますね。53キロを計測し、今は吉川インサイド、ただここは156キロ外に外れました。先ほどのアウトで連続無失点というのは25に伸びましたが、ツーアウトを取りました。9位ですね、力で、坂本のバットをひょってみたいな、
押し返してるような打球が伸びない。154キロ通る中田のバットがアウトコース2を切りました。球質というかね、はい、空振り三振、配球とかそういうのは似てますよね。今中田がど真ん中のストレート、ね、空振り三振になりました。今状態のいい選手ですね、はい、これで今日2つ目の三振です。今シーズンの投球割合もご覧いただいています。いや、まさか状態がいいんですよ。だからついていけてるんですよ。97センチ、98キロ。なんとか自分のコントロール、制球に改善しようという取り組み。まだプロに入ってヒットがない北。3球目。よくってボール156キロ。フォアボールを出すことがありません藤波です。リーダーに対してワンボールワンストライク。アウトコース素晴らしいボールがいきました。高橋さんも打てないですよね。あ、もうそうですか。追い込まれた時からもファウルいいバッターがファウルにできるということでしょうね。そうですね。